はいおお、美味しいね。美味しい。醤油も入ってるような感じするな。いきなりしみしみの水。海苔乗せるの？のり？家の近所の海苔1枚にこうか。決まりはないんだろうけどな。しっとりだけど美味しい。卵がいっぱい。しっとり美味しい系。でっかいかと思ったらちっちゃかった。半分かと思うね。